皆さんこんにちは。ワールドラバーマーケットのぐっちです。本日のテーマはこちらになります。浮いたツッツキを確実にスマッシュで決める方法を皆さんに紹介します。サーブが効いたりして相手のツッツキがピョンと浮いてきます。でこういう時チャンスですよね。でこういうチャンスの時にスマッシュ行くけどちょっとツッツキが切れてたりしてネットにポンって当たってせっかくのチャンスをミスしてしまうといった場面結構あると思います。で今日は浮いたツッツキを確実にスマッシュする方法ですね。それは一つのコツ、これだけ意識してやってみてください。でそれはですね、この打球する瞬間を小さく早くしてスマッシュしてください。いつものスマッシュ、浮いてくる上回転をスマッシュする、これよりも下回転がかかっているときはよりスイングを小さくする、いつもよりもテイクバックは取らない、小さめのスイングで打球する瞬間だけを早くする、要するにインパクトの瞬間をグッと、ここ当たる瞬間だけ早くする、当たる瞬間だけ早くするっていう感じでスマッシュを打つように心がけますと、なんとインパクトの瞬間が早くなるということで、多少の相手の下回転、ツッツキの浮いた球、下回転が入っている球も回転の影響をなくす、要するに上書きしてこうやってスマッシュすることができるんです。なのでツッツキが浮いてきたときは小さく早く、小さく早くっていう感じでパチンとスマッシュを打っていただくと、切れたツッツキ、浮いたツッツキもパンと一発で打つことができます。さらにカット打ちの時とかで、特にカットのボールがふわーんと浮いてきてちょっと切れてる下回転のカットボールって非常に試合中多いですよね。なのでなかなかカットマンのこのふわっとしたカット打ち切れずに悩んでる方多いと思うんですけど、こういった球も同じようなやり方ですね。小さく早く、小さく早くっていうスマッシュの意識で多少の下回転も一発でこう持っていくことができます。浮いたツッツキを確実にスマッシュで決める方法は、いつも以上にコンパクトスイングでインパクトの瞬間を早くして相手の回転を潰す、これがスマッシュがよく入る秘訣です。よかったらやってみてください。ありがとうございました。